言葉に頼らずあなたのことを抱きしめて愛伝えるためなのかな。あなたはいつも絶え間なく優しく包み込むような愛をくれる。あとどれくらいわがままを言えば僕は大人になれるかな。どれくらいの涙を引き換えてあなたはこの幸せを与えてくれたの。